ナポリのベルギー代表フォワード、ドリエス・メルテンスがレジェンドを超えていきました。23日に行われたチャンピオンズリーグ、グループステージ第3節のザルツブルク戦に先発出場したメルテンスは、17分に先制ゴールを記録すると、同点で迎えた64分にも勝ち越しゴールを記録、チームの勝利に貢献していました。この2ゴールで、メルテンスはナポリでの通算ゴールを116とし、クラブ2位の記録に、かつてナポリで活躍し、アルゼンチンの英雄でもあるディエゴ・マラドーナ氏の115ゴールを1試合で追いつき、追い抜いた形となりました。なお、ナポリの歴代最多得点者は、現在は大連一方に所属しているスロバキア代表フォワード、マレクス・ハムシクで121ゴールとなっています。